Chào các bạn, mình là Zero đây. Hôm nay các bạn hãy cùng mình tìm hiểu xem bản cập nhật hôm nay có gì mới nha. Được Free Barbara nè. Còn được chơi thử 4 nhân vật nữa. かつて天空には栄光の王国があった。国王は王位継承者第一位に暗黒の国へと行き、創世の真珠を探すよう命した。こうしてかの者は真珠を探す旅に出た。しかし彼女は騙され、自身の高貴さを忘れてしまう。そして自らを暗黒の国の王女だと思い込むようになった。でも心配はいらない。なぜなら王位継承者第2位の者が旅に出たからだ。これは君の長い旅の気候であり、君たちの真珠の歌である。余計くらくない。腹減った。Vũ khí mới có vẻ ngon ha. Ước gì mình lúc quay ra được CD thì hay biết mấy. Tới giờ mình vẫn chưa có con tướng nào 5 sao hết. Toàn 4 sao không à. ba trăm nè lần này là được vào trường 600 nguyên thạch. Mình thấy phần cập nhật về mấy cái danh sách này thấy nó không có được hứng thú cho lắm. Chỉ vô xem những gì mà mình đã tìm được thôi. Không có thấy phần thưởng, không có thấy gì hết. Nhưng mà cũng nhờ cái này mà mình thấy cũng còn một số cái vẫn chưa có tìm ra được mấy cái nguyên liệu. Có thể là bản 1.0 trước đó không có, nhưng mà chắc bản 1.1 này có thể sẽ có. Mong được chế mấy đồ này ghê.
Ngoài banner CD còn có banner Khéo Quyết nữa nè. Khéo Quyết Kiki với Mona. Được lên 160 nhựa rồi nè. Không cày thêm một chút xíu thôi chứ không cày được bao nhiêu. Thử làm nhiệm vụ nhiệm vụ trong thành nữa coi sao, coi có được điểm danh vọng gì không. Theo bạn cập nhật có đề cập tới còn phải làm mấy này để mà tăng danh vọng nó được ghép một số đồ ngon nữa chứ. Tệt mấy tờ cáo thị này hay bị mờ tờ. Như một khu lớn luôn chứ. Mong là làm xong có điểm nhanh vọng. Mấy cái poster, cái biển gì đó mà bị thổi bay lên mái với trên tường của thành phố.
chuyển mạng với cối xe gió không có. Đội trưởng mình thấy có một cái. Lúc này mình quên, chưa có điểm nhanh giọng mà vô đây ghép đồ bởi vì nó không có hệ gì đó. Bất chợt quên, mong được ghép mấy cái đồ mới quá. Chắc không phải mấy này đâu ha. Không phải. Cũng không có bán đồ gì mới hết. Hostasi. Trên này cũng không có. Ngồi cái cửa không cho leo cái tường thì cho leo. Bây giờ hôm nay là có thể toàn thấy rương không? Cảm giác hơi bị vô vọng một chút. Kiếm Nguyễn Thành hơi mệt. Huh?
nãy trứng gà không? Chẳng lẽ khó kiếm tới vậy hả ta? Thấy được một cái hơi bị mờn. Nhờ kiếm thêm ba cái. Cái cánh này mà có thêm chiếc đăng bài nữa thì hay biết mấy. Lấy gương trước đã rồi lấy cáo thì sao? Này mà đổi cáo thì thành gương là nãy giờ cũng mở được ba cái. Trên kia có rồi. Thường mấy thế loại game kiếm đồ cái cuối cùng thường lại khó thấy á, không biết phải tốn bao lâu để kiếm được cái cuối thì trời. Nói trên máy, trên tường mà ai thấy ba cái là ở trên máy mà. Không thấy cái nào dính tường nữa. Huh?
tiếng Việt cho cái gì các bạn dễ xem chút. Kiếm nãy giờ cũng được chắc cũng hơn 15 phút rồi chưa xong cái nhiệm vụ. Rồi giờ chờ lâu quá chán ngáp luôn. Kiếm lâu quá kiếm không gà ngáp luôn. Kiếm rương hay biết mấy. Kiếm rương là giờ xong rồi đó. Có được thù lao rồi. Điểm danh vọng là dựng ở đây làm nhiệm vụ xong rồi ở đây nhận. Cứ tưởng đâu là nhận trực tiếp sau khi hoàn thành mấy nhiệm vụ nhỏ chứ, rồi phải về đây nhận. Kiếm mấy tờ cá thể tiếp. Vừa mừng được trong chốc lát. Có đồ thì ghép được không ta? Nhẫn như cũ. Hình như nhớ không làm là phải lên nhanh vọng 3 mới có. Mới được ghép mấy cái đồ nó cập nhật.
Vậy chẳng lẽ danh vọng hai không làm được thế hả ta? Cập nhật xong có hình nhân vật cũng dễ dễ coi hơn. Mấy cái nào ai sở hữu? Sáng tới tối luôn. Giờ kêu mà kêu không ra, hơi bị chán rồi đó nha. Kiếm trên mái nhà cũng gần hết rồi mà vẫn chưa thấy được cái cuối. Usagi no niyo. Này phải thêm cái feedback bắt cho nhà nhà sản xuất mới được, cho thêm cánh biết bay chứ nhảy dù hoài kiếm chừng nào mới xong. Kỳ sĩ u sầu, người chơi cũng đang u sầu. Nhiệm vụ làm nửa tiếng đồng hồ chưa xong, người chơi còn u sầu hơn.
trên tầng thành của con cái. Làm kiếm nó giờ kiếm nhiều dầu kiếm hoặc kiếm không ra. あれが軍玉核だ。うえ、しまった。道案内役なのに天井への行き方がわからない。うー、でも地図上から軍玉核の位置を直接探すのもありだと思うぞ。その近くに上がる方法があるはずだ。探そうぜ。Phải có cách lên chứ. Không có cách lên sao làm nhiệm vụ được. Miro, 装置だ。この位置にあるからにはきっと軍玉核と関係、きっとそうだ。
ายกาวว่าฮะนั่นว่ามักตีไว้ก็ตอนนั้นได้được lâu hơn chứLà mệt rồi. Kỷ siêu kỳ đẹp. あなたのこと見て。có nhầm thằng đồng. Để sẵn tiện đi lấy nhầm thằng đồng một cái.止まれ！何者だ？勝手に用地に入り込むとは。そうだそうだ、わけがわからないぞ。オイラたちは招待されてここに来たんだ。そんな風に。あ、よ、また。まさか玉子をまず軍玉閣に招待するふりをして、実はここに来たオイラたちを捕まえる。うわ、怒ったぞ！そこの兵士。何を？普通に仕事しているのに卑怯とは。意味がわからない。とりあえず捕まえるぞ。来るぞ、やって。Yeah! Yeah! Huh? Yeah! Duh!
vừa bố một hai ngày gần đây thôi. Còn hơi yếu.聖様、この不審者たちが奇襲機に何かしようとしています。誰が不審者だ。ゲームかけ、うん、軍玉閣。君たち招待された客人でリーユエ七世を探してる。奇遇ね。私がそのリーユエ七世よ。私は国政リーユエ七世ユーヘン。旅人、君のことは知ってるわ。行幸の客人よね。ま、おこんな荒野でお金持ち。壊れた天候古城園の奇襲機が一夜で修復された。私がここに来たのは、この戦艦軍たちがいるのも現場を守るためだけだ。公開だったんだな。そもそも仙人の作った装置を直せる凡人がいるなんて、七世にとっては不思議な話よ。それはな、そうだ、ユーヘン様は天珠園様がオイラたちを招待したり。国政でいいわ。そうね、彼女が君を呼んだのはモンドを救った英雄に中立を保っていてほしいからだと。別に誰かの味方でもないよな。あの仙人たちだって、その守るは上から目線の傲慢の声。君たちは凡人、彼らの守る対象だから。彼らは君を神をこだから行幸が現場を封じ、民を取り調べて近く。そう、彼らは私たちを。確かにそれも一理あるかも。でも国政みたいな仙人を敬わないリーユエ人は初めて。時間の概念が薄いだけで敬えと。彼らは凡人に対して傲慢だから、私たち七世にしばらく手は出してこないでしょうね。いい、今のは忘れて。敬わないはあくまで私個人の心情だから。行幸はそんなこと言わないわ。とにかく今回彼らの行動は十分自制があるものだと認めるわ。帝君の殺害は尋常じゃない。こんな事態を前に彼らは直接攻撃してくるのではなく、他の仙人を召集して話し合うこと。思いのほか理性的ね。意外だわ。行幸はね、何でも交渉で解決しようと思って。仙人の時代は終わった。リーユエ七世さえもそれを受け入れなければ。うわぁ、またまあ話は以上よ。まあ、ここまで話すつもり。さあ軍玉閣に行きなさい。ちゃんと時間を守ってよ。リーユエの富豪たちにとって軍玉閣に登ることは最高の栄誉よ。
なんだって メリット。でもそうだ、手土産もリーユへの文化だぞ。メリットのためじゃない。まあまあ、手土産は後でいいから、まずは軍事、本当はここに来なくてもいいの。リーウェ校に戻って月海艇で案内人を探せばね。ではまた会いましょう、旅人。うん、あの幽変は仙人を敬わないけど、あっさり。そうだ、行幸への手土産は。そうだ、昨日夢で素敵な料理を、行幸みたいな大富豪に、それを手土産にしようぜ。ない。でも、まずは材料だ。giao diện thay đổi. おとなしくしやがる。đang đánh nhà cũng đánh một lần. Tác kết được rồi, ありがとう。あの報道団たち、そこのスイートフラワーをいじるついでに俺にまで暴力を振るってきて。楽勝楽勝。そんなに。分かってる。いいえ、君のおかげで俺はリーユエコー、
明星祭の供給業者モータンだ。まさか宝刀団と同じ遺跡を見つけるとは。恩人様、何か必要な。待った、ある。おや、どういうも。プレゼント用の箱はないか。綺麗なやつ。お菓子。もちろんさ、骨董業者たるもの箱は必需品だろ。明星祭には店主には俺から言っとく。よかった、アイシングスライムの箱はこれで解決だな。Dịch là Slam Phủ Đường. Hồi nãy ba em nói lại là món đá Slam, như đá bào Slam. Nhiều khi cảm thấy nội dung chữ với là nội dung nói nó khác sao. Nói một đàn, chữ là chữ hiện một nẻo. Konnichiwa. Koko ni kureba kirei na hako. Ee, kare kara kiita wa. Kare o tasuke. Uchi no shouhin no oku wa kare ga atsumete kite kureteru no. Kare ni nani ka attara watashi no shoubai. Sa, kono hako jitai ga kottouhin de ne. 140年以上の歴史がある。おお、すごく。そうだ、他のものも。ええ、品物は棚にあるからどうぞ。旅人、この大きい銅管すごそうだ。これをボール代わりにしてかき混ぜたらきっと美味しいお菓子ができた。唯一無二のアイシングスライム。ゆっくりと箱に入れて。ここに積み立ての花があるわ。やった、完璧だ。nhìn cũng ngon đó chứ。よし、オイラたちの栄光と富を箱に入れたぞ。Lần đầu thấy Paimon nấu ăn. Nhìn hình dạng là thấy đẹp rồi đó. Còn ăn được hay không thì chưa biết.数はどうします？それは言えない。正解です。ここからどうぞ。お二人は行幸様が。その通り。けど今のは客人の暗号ではなく。絶運の間から帰った人。ああ、行幸だ。はじめまして。プレゼントを用意したんだ。気に。私に？どうも。招待したのは私なのに、かえって迷惑だったかしら。そんなことないぞ。ひひ。気に入ってもらえて嬉しいわ。この宮殿の位置は全ての山よりも高く、ここからリーユエコーの全商売を始めた時からこの宮殿を作るための資金を集めてきた。最初部屋一つ程度の広さだった軍玉閣も今やリーユエ上空の月を覆い隠すほどになった。そしていつか七国を覆うことになると、軍玉閣に登れる客人はそう多くない。セピュロス騎士団の代理団長は手紙の中であなたを褒めてたわ。だからあなたがリーウェに着いた日から私はあなたを探した。
そしてあなたたちが防除旅館に着いた時にあなたたちの動向を把握した。まさかオーナーって七星の部下なのか？違うわ。防除旅館の者全員私と奇襲機のところで。そうよ、ずっと上で見てたのか。こんな距離から盗み見はできん。地獄の働きよ。あなたたちに興味がある。ええ、仙人と付き合いのあるあなたが私たちを信じないのもわかる。Cho qua lại rồi mọi người gặp một lần thôi. Ma Jin 戦争は聞いたことあるわね。かつて魔人が数多といて長い戦争があった。タテイワット大陸に残った7人の勝者は敗者の残骸の上で国や城を作り、七神の時代が始まった。幸運閣は見えるかしら？あれは自然にできた景観ではなく、帝君が戦時中に投げた岩の槍よ。岩の槍の下には七神の座を手に入れられなかったかつての魔人が封印されてる。魔人だけでなく俗世の七七星も死ぬことはあるわ。帝君の逝去はリーウェにとって想像できないけど、次の元神が現れるけれど、帝君のことは忘れないわ。その時、新たな時代でもリーウェ七世は帝君の民よ。帝君に歯向かあの日のこと、あまりにも突然で対応しようがなかった。七世の敵は当にリーウェ校にいる。いや、だから私は先祖の亡骸を隠して敵の行動に牽制を仕掛けたの。その敵って、さあどう思う？謎謎でも正解よ。外の景色は綺麗だけど、高い場所にいるとやはりか。楽にして。我が家のように思っていいから。いいのか？ええ、ここに招待したのはあなたたちと友人になり。これが伝説のあの壁か？あら、知ってるのね。講談師が言ってたんだ。その壁の神はみんな欲しいってさ。その壁にはリーウェの秘密があるからよ。でも旅人、リーウェ商業の秘密はあなたにとって意味ないものよね。できれば信頼して、もし私と国政のうち信頼できる相手を選ぶなら。国政を選ぶわよね。気の強すぎる彼女が七星になっても私のフォローは必要だと思ってたけど、仙人の時代は終わった。リーウェ七星さえもそれを受け入れなければ、私の心にあった迷いは消えたわ。確かに帝君の逝去は七星にとって有益ね。でもリーウェのためには七星三奪のデマに縛られ。ええ、さっきからあなたは私の意図が、情報を封鎖し亡骸を隠したのは形勢を安定させるため。モンドのファリュイは帝君の死を理由に
外交の一線を越えようと数多くの暗躍をしているわ。私もリーウェイのテンチュエンとして操船儀式を許可したのも、七星がリーウェイを全面管理するためのじ、七星が儀式を許可したのはオイラたちを利用し、そうだ、目的を果たすといえば。構わないわ。手土産をあげたらお返しがもらえるって聞いたけど、どうか。いいわ、素直な。あなたたちにはたくさん迷惑をかけたもの。やったー、待ってたぞ。あの壁にある紙切れだ。そんな目で見るなよ。あの壁の紙切れはたとえ爪の大きさでもすごい金になるんだぞ。それがまるまる1ページだったら、選ぼう。一番大きいやつだ。ん？選ぶまでもないな。一番大きいページは一番目立つ場所に。ふむふむ、何が。ん？丸をつけられてる場所ってまさかお宝？金器滅却。まあまあ、てか和みたいな感じ。ファデュイが金器滅却の札を秘密裏に研究してるって書いた。もうファデュイは裏で悪いことをいろいろ。でも金器滅却の札の研究も、そういえばお前も金器滅却の札を持ってたな。調べてみるか。え、そうなのか。じゃあやめた方がいい。ふむ、つまり行幸への不信感が募るほど。ちょっと理解できないな。でも今はお前の言う通りに、勝利と合流する前にこの資料に書いてある場所に。Có dịp lên đây thử leo lên chỗ nào cao nhất rồi ước thử rồi có được siêu đeo. Hết chỗ leo lên rồi. Chỗ này mà có venti thì hay. Chắc là leo lên cao thêm một khúc nữa. Có venti leo mới được. Tiếc là không có venti.
对对。Hết hy vọng. Thấy một tím ra là hiểu rồi. Tưởng nào có thêm cung mạnh để nhìn ra hay kiếm. Tài vũ khí không? Hết sức buồn. Thử ra đây đứng quay một lần thử coi sao. Ước chứ. Ước chứ phải quay. Bao nhiêu người may mắn xấu mình nhỏ và tiếp tục nhiệm vụ nào. Nãy giờ lông nhông đã. Thời tiết bất lợi với chi
すぐに終わらせる。リエットの食品そろそろ。呼吸苦しい。ちょっとビリビリ。しびれなさい。しびれなさい。どんな感じで、まあ、帰ってやるって。これ こいつはどうか。はっ、thẻ băng mà còn bị đóng băng. Ôi trời. Ngồi còn mình sẽ đánh đi. Chút to bili bili. Hả? ビリビリさせん、ちょっとビリビリさせないと。Nhất định phải bước đóng băng. Chán ghê. Cuối cùng cũng chết. Chết. Xa buồn ghê. Thân support của anh có được bao nhiêu. を発揮する。複雑だな。さてそろそろ勝利と待ち合わせの時間だぞ。操船儀式準備の旅の終点、確か敵歌集だったよな。早く行こうぜ。
になれるように。Có bạn nào thử mở mấy cơ quan này chưa? Mình thử hết mấy lần mà vẫn không biết nó mở được gì. Hai cái dưới này là mở được cái cổng, cổng nhỏ. Còn mở theo này để mở được gì mình cũng không biết luôn. Nghe thì nghe thấy có tiếng mở được cái gì mà không biết mở đâu. Bạn nào giải đáp được cái này thì comment cho mình biết nha. Làm tiếp nhiệm vụ nào. あなたのこと見て。時間通りだな。軍玉閣はどうだった？すごく広かったぞ。確かにその点においてはリーウェイ一かもしれないな。行幸にもあったんだろ。どうだった？お金持ちで気前が良くて親切な人。こいつはオイラと違って。おや、国政にあったのか。仙人の時代は終わった。リーウェイ七世さえもそれを受け入れなくて不敬だな。確かに同じ七世であっても何でも話す国政よ。親切ではあるが裏がどうなっているかはわからない。ああ、彼女は実力で七世の座を手に入れたんだ。軍玉閣はまさにその志の表れであり、彼女にとって二番目に大事なものだと聞いた。な、軍玉閣が二番目？じゃあ一番は？モラさ。そうだ、ファデュイに関する話もしたぞ。帝君が殺害された後、ファデュイはリーユエで悪…ファデュイはいつもそうだからな。想定のうちだ。
ファデュイの目的は知らないが、彼らと接触するときは。そういえば敵歌集にも操船儀式に必要な品が。ああ、今日は野生のルリユリを探すぞ。ルリユリ？なんでここで？玉境内に。そうだ、ピンバーヤに会ったとき彼女は花を見てた。いや、あれは人工栽培のもので使えないんだ。ルリユリはかつて敵歌集に大量にあってな。人々の敵歌集は昔陸地だった。魔人戦争で山が崩れ陸が水没し、そのせいで今城内には人工栽培のものが残っている。だが野生のルリユリの香りは濃く、粉にして衛生鋼の香炉に入れることが操船の伝統だ。しかし花を手に入れるにはお前の力が必要になる。いや、その香りを濃くするために歌ってほしいんだ。お前、ふーん。やってみればわかるさ。那个养公们như thế nào? Đầu game tới giờ chưa nghe hoa giọng của mình. Hình như khúc đầu cốt truyện có nghe qua thì phải. Sa, omae no uta o kikasete kure. Cái dáng nông giống nhau chút nào. Đánh gì đánh ghê vậy. これはトリックフラワーという魔物だ。ん？このトリックフラワーはルリユリと長い間一緒に埋まっていたせいで今や最高の薬剤となっている。花弁をしまっておこう。本当か？じゃあこの花弁は残念だが。そんな。あの、ルリユリをお探しですか？あ、お前、旅人、名前を覚えてくれたんですね。ところで、軍力閣はどうでした？カーンが生き方を教えてくれなかったせいで苦労したんだぞ。え？私、道は他の人に聞いたんだ。はい、しまった。お、カーン、それに最初に会った時と。あの時は天柱園の使者で、今は花見。花見？なんでジョーナ君。玉境内は帝君逝去の場所。あそこで花見をするのはここ数日。玉境内で仕事する時は景色を見ないように。まだ気持ちの整理ができてないんです。2000年前、魔人戦争が終わった後、最初の七神はリーユエで杯を交わしました。しかし、
帝君の魂が皇帝へと帰り、属世にいる最初の七神はモンドのバルバトス様だけとなりました。他の5人、稲妻のライデン将軍を含め、2000年前とは違います。今の属世の七七世、最も若いスメールの宗神は500歳です。元王帝君は6000年以上も生きてき、3700年の歴史を持つリーユエは建立当初から帝君がいたゆえに。では、そのお別れについてどう。え、急に聞かれても。人として帝君のいないリーユエは今でも想像、仙人としていずれ受け入れなければならない事実だと思います。帝君の逝去は。ん？今仙人って言った。私は人類と麒麟の根血、半分は仙人です。魔人戦争の戦争が終わった後、私は帝君と契約を結び、歴代七世の秘書として今日まで働く他の話をしましょう。野生のルリユリの場所を知ってます。ちょうど今持ってますので、よかったらどうぞ。ではいただくぞ。え、カーンも歌ったのか。ええ、伝統はちゃんと把握してます。歌ったの。おはさ、こちらこそ。まさか帝君の操船儀式の力になれるなんて、この出会いに感謝です。そろそろ戻ります。これで操船儀式に必要な準備は、花の剣は他のものより比較的簡単だから最後に取っておいたんだ。うん、勝利がリーユエで商売したらそういう暮らしは過去にあったぞ。起業、開拓、何でも最初は難しいが、その分思いは込められる。摩耗が多いと自分を見つめ直す必要が出てくる。経験者は語るってやつだな。さて、用事は終わったし、そろそああ、王城堂の勝利先生、戦艦軍が我々を監視してる。今は非常時だ。非常時？ああ、絶雲の間の仙人が動いた。何かする。避難しに来たのか。おそらく七星のうち数名が迎えに行った。まあ迎えというか、仙人たちを双方とも強気に出てるから膠着状態なんだ。こうなるの必然か。仙人たちが重要視するのは元神との契約だけだ。彼らが強引に攻めるならきっと。だがリーユエ七星が動かないわけが彼らが強気に出たせいで人間と仙人の間にある。それでどうしてファデュイが避難の全部あの行幸のせいだ。嵐が来ようとするときこそファデュイの動向を徹底的に把握し、今さら俺らの行動を制限するって。とにかく勝利先生は皇子様の協力者だ。弱みを握られないように行動してほしい。どうやらリーユエ校の様々な矛盾が限界。それは特殊な中立的立場から仲裁したいのか、それともどちらにせよ簡単。あ、そうだ、勝利先生、王城堂も巻き込まれて今戦艦軍と対峙してると聞いたよ。まずい。私は王城堂に戻らせてもらう。風同士がうまく対応しているといいんだが、旅人、一触即発の爆発を止めるより。ふぅ、ファデュイと仲良しになるとメリットも。それで勝利が言った新刊ってなんだろうな。なるほど、確かにこういうトラブルをきっとみんなが忙しい時を狙って。でも
どこいう、どこもかしこも混乱に陥っている。Mấy này chỉ có nhà làm game biết. Mặc dù nói là đi theo tôi cho ngầu, mà mình cũng không biết chỗ nào. Tới đây chắc giấu gì, có đồ giấu trong này. Hoàng kim máu đồ, nó có dấu vàng. Thầy có mù hồi máu cho mấy này trước. Theo thông tin mà mình xem trên Facebook, có khả năng mình sẽ đấu với CD. Hơi căng thẳng chút. Để mình đi xả nước kia. Mắc công đang đánh gây cứng mà lại nó phun trào là mệt lắm. Các bạn chịu khó đợi chút ha. Thấy có gì đó nguy hiểm,
là mình giữ stamina lại để phòng có nhiều trái hơn kia. 案内人としての使命を果たしたのになぜ自ら渦中に飛び込むんだい？誰だ？君たちがファデュイなら女皇から報酬をもらえるかもしれないが、残念ながら今の君たちはただの邪魔者だよ。君たちのおかげで俺は苦労せずここを見つけられたけど、今さら俺を止めようと？無駄。モラの製造を止めてまで先祖の亡骸を隠すだなんて、七星も本気だな。まさかお前も神の心を狙ってるのか？ファリュイの第11位の執行官として、俺は氷の女皇の意志に従う。女皇が欲するものは必ず手に入れる。誰かの許しはいらない。本気なら俺を止めてみろ。取引や駆け引きの時間は終わった。小細工を使うのは好きじゃないが、女皇のために俺は我慢。ここからはもっと単純で楽しいことをして戦いだ。戦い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 。戦戦いの音で騎士たちが集まっ、強者に対して彼女は利益や勝ち負け、その後の絵だが、俺が執行官になった最大の楽しみは今日の時みたいに思い通りにはさせん。ああ、やってみるといいさ。大変だ。俺は君を殺さない。俺は戦闘の君は俺に勝てない。だから勝ち負けではなく俺と同じ。よし、君もその気なら俺を楽しむ。せっかくのチャンスだ。実力を見せてくれ。ファリュイの執行官と戦えるなんてめったにないぜ。せいぜい失望させないでくれよ。どこに行く？こいつはどうだ？実にいい力だ。らしくないね。こいつはどうだ？お前って本当に nhảy mày cái video trong này nó hơi level cầu 35. もっと早く逃げた方がいい。止水の矢。予想外だぜ。これを試してみようか。木を読み違えてみよう。có vẻ đánh hơi căng. Sao chưa hụt? Rồi chết thêm rồi. Nhắm nó xài hết kho đồ ăn lắm à.これを試してみようか。大人の主役。少しは成長したようだ。しびれさせちゃうわよ。
せるし、お前は永遠を食う。木を読み違えてるよ。こいつどこに行く。外に出るべきじゃなかったわね。お前ってチャンスだ。お前って本当にせっかちだな。これ木を読み違えてるよ。逃げ足が速いようだね。悪くないね。褒めてあげよう。へえ、これほどの実力、道理で宿女が君を警戒するわけだ。俺も本気を出させてもらうよ。俺の本気は君にとって少し乱暴かもしれないけど、執行官の力を前に君がどこまでやれるか見せてくれ。どこを見てる。こいつはどうすまんすね。お前はこれはどうだい。やるじゃないか。どけ。いや狂乱のごとくシップドトーン。お前かほどほどにしておけよ。これすまんすな。これああ、その剣筋確かに面白い。だが、ここまでだ。Lúc chiến đấu mà được vậy thì hay, xài hai hạ xong nha. Kimi, an ga yaru ne. Nhưng mà trong game khác như lại lúc như thế này. Shinpei みたいに慌てるな。こんなの戦場のベテランにとって、ダサ見しまいだ。では。モラクスの神の心は俺が。なるほど、予想外だ。まさか先客が君の方とはね。Nhìn ngầu thì chứ. Mà mày đứng cuối trong pha thư. Mày không biết bên kia mạnh sao. Đứng cuối ra mạnh. Không biết đánh nổi không ấy trời. Nhưng mà thấy chống không lại. どちらにせよ、俺の手を
す前に彼の心を渡したいな。違う、オイラたちじゃない。この瞬間、お前はえ。食らい尽くせ。ルピック、ラッキーマン。これ世界に拒まれた。逃げられると思うな。すまんすな。おとなしくしやる。真珠を入るじ。食らい尽くせ。こいつはどうだ。風引くなよ。たまない。人は大事。các bạn cha các bạn đang có đi sắc sắc rìa quá nha. Sắc rìa có hại hỏa, dính sắc thương hại hỏa.Giờ mới đấy. Ôi là đánh lại từ đầu rồi trời. Cái đổi thành gì kia đó. Amadare ishi o mo ugatsu. Đi hồi máu luônĐi hồi máu rồi mới quay lại đánh tiếp. Đói hệ trong men với lại hệ nham xài không quenこっ、に、け、
も立派だけど、テイワットのモラが全部ここでつく罠だったのか。もらえなくてもできれば中で眠りたい。そうだ。にしても、え、見ろ、早く先祖。案内人としての、うん、誰だ。君たちがファデュイなら女皇から報酬をもらえるかもしれないが、残念ながら今の君たちはどこから話そうかな。遠回りは俺のスタイルじゃなかった。でも君たちの操船儀式のモラの製造、まさかファデュイの第11位の執行官として女皇が欲するものは必ず。誰かの許しはいらない。取引や駆け引きの時間を。ここからはもう戦いだ。戦い。そう、淑女はモンドの大好き。君と戦うよりも強者に対して。だが俺が執行、モンドの時みたいに。ああ、やってみる。君は俺に勝てない。よし、君も。せっかくのチャンスだ。実力を見せてくれ。このバディーの執行官と戦えるなんて絶対ないぞ。せいぜい失望させないでくれね。逃げ足が速いようだね。ミスだよ。これを試してみようか。木を読み違えてるよ。らしくないね。木を読み違えてるよ。これ実にいい力だ。こいつはどうだ。少しは成長したようだ。これ木を読み違えてるよ。これ実にいい力だ。木を読み違えてるよ。こいつは実にいい力だ。逃げ足が速いようだね。木を読み違えてるよ。実にいい力だ。木を読み違えてるよ。おとなしくしやがれ。少しは成長したようだ。俺相手によくここまで持てる。これほどの実力、道理で宿女が君を警戒するわけだ。この本気を出させてもらうよ。俺の本気は君と少し乱暴かもしれないけど、執行官の力を前に君はどこまでやれるか見せてくれ。はい、だけじゃダメだよ。お前って本当に、お前って本当にせっかちだな。これこの瞬間お前やるじゃないか。これお前ってほんとやるじゃないか。すりつぶすよ。ああ、その剣筋確かに面白い。だが、ここまでだ。
君、案外やるね。劣勢を利用して生徒が脇腹に近づいた。新兵みたいに慌てるな。こんなの戦場のベテランにとって朝飯前だ。ではモラクスの神の心は俺が。なるほど、予想外だ。まさか先客が君の方とはね。Đánh thiệt không biết được. こいつはどうだ。この瞬間お前は栄光。これほどほどにしておけよ。食らい尽くせ。おとなしくしやがれ、おとなしくしやがれ。Thấy cây dao muốn chết rồi.bị dính dính chiêu cái đấng. お前って本当にせっかく風引くなよ。こいつはどうだ。こいつはどうだ。おとなしくしやがれ。砕け散れ。お前この瞬間
お前は永遠を手にする。こいつはどうだ。はっ、この剣はわかるかい。こいつはどうだ。うつけん。投げてたんだ。どけ。せっかく手に入れた。あ、元通りになった。そろそろ落ち着かないと。さっきの魔王武装は体への負担が大きい。よくよく考えれば、君たちが先に神の心を奪う可能性は確かに。神の心の剣は君たちと無関係なんだろう。そうだ、だから違うって言っただろう。旅人、今日君が見せた実力はモンドで宿女が君に下した評価よりもずっと強い。どうしてかな。その様子じゃ心当たりがあるんだね。lần cấp quá wow. lần cấp yêu khí hay là cấp bản thân mình nữa.神の心がここにないのなら、最初から先祖の巻殻の中に、というより先祖の巻殻自体目をくらむ。おそらくね。それが本当なら、さすが商業の都の守護神、契約以外の小細工にも詳しいんだな。となると予備プランを使うしかない。予備プラン？弱者に影響を及ぼすから。本来だ、所詮この世界は強さを追求する者のためにあるからね。弱者を気にしている余裕なんてない。それにファーティスは手段を選ばない。子供だって嫌いなものを食べなきゃいけない時があるだろ。それで一体何をするつもりだ。幸運閣の下で眠る魔人を呼び覚ます。魔人？渦の魔人オセル。魔人戦争で岩の魔人モラクスに敗れ、海中に封印されてる。そんな魔人が神のいないリウエコーを、俺たちを散々もてあそんだ岩王帝君様もこれ以上見て。でも魔人戦争は2000年前に終わったんだぞ。呼び覚ます手段があるに決まってるだろ。思い出したぞ、バギュイがそれを研究してるって。その通り。君たちに渡したのはこの研究の副産物だよ。これほどの力を持つ禁忌滅却の札に、女皇がくれた執行官の力、岩の槍による封印を一時的に解除。俺にとって上古魔人の力を使うこと自体面白くないし、あの眼神だけでなく君たちまで動かないといけなくなるって考え。神を失った国はジョーコの悪意に再び飲み込まれるのか楽しみだ。もちろんリーウェの人と一緒に歴史するつもりなら俺は止めないけど。見失った。あいつ早すぎる。おい、なんだあれ。
を見てなかったら。どこに間に合ったよな。渦の魔人はまだいい。お前たちなぜここに。仙人たちだ。どうして軍玉閣にいるんだ。七星と喧嘩したって聞いたけど。互いの不満は一旦置いておいて、今は共にリーウェを守るべきだと。そうなったのよ。なるほどな。じゃあ何て言う、こんなにも距離が離れてるのに。戦艦軍の新兵たちは立ち上がることすらできないわ。だからこそあの化け物をリーウェ港に近く。怖い。2000年前の魔人戦争はこんな敵と戦ってたのか。今ここにいる七星、戦艦軍、それと仙人たちの力を合わせれば。話し合ったけどそれはわからないわ。嘘だろ。でもリーを守る仙人と七星だろ。タロンが何言うじゃ。奇襲機の剣で七星を悩ませたようだな。せっかく奇襲機を作ったわらわがこの場にいるのだ。仙人の装置、凡人にはわかるまい。だがわらわが少し手を加えれば想像を超える改良も。これもここにいる仙人たちも装置に戦力を注ぐことができるはずだし。善は急げ、今が決戦の時よ。仙人たちが奇襲機を操作してる。ファデューに邪魔させるな。動ける兵士は私についてきなさい。オイラたちも手伝うぞ。数千年ぶりに魔人との手合わせ。さあ来い、お前たちの本気を見せてくれ。Trên đất này là cũng có phần hơi khó, hơi khó nhai. Dạ là phải đánh với mày để thủ nữa chứ. Hồi xưa rồi.渦の魔人オゼル、その真力だ。我々は知っている。注意しておけよ。ファイアー本の OK吗。この件が終わったらそうやすやすと許したりしないわよ。
風邪ひくなよ。Tốt không biết bao nhiêu đồ ăn. Giờ mới xài cái hồi máu. Yà sha no wa bin shou o imi suru. Wa ga sen riki o mochi, wa re no youni hashire. Người ta sẽ cường hóa tốc độ. Không biết sau này có sao như là dù trong thì không có được bóp như vậy không ta. Chắc cũng phải full cùng mạnh mới được vậy. Zioi tamashii to kinkotsu o motsu kodomo tachi nara san shu no senriki ni taeraneru kamoshirenu.痛いかもしれませんが、我慢です。敵を使って使ってみる。ああ、くとんのばやんないで。おとなしくしよう。おとなしくしよう。お前って本当にせっかちだな。これ。みんな気をつけて。魔神の力はおそらく極限まで高まっています。皆様、これさえ耐えれば、あとは無理。そうよ。おとなしくしやがれ。あら、カッメンヘファン。こいつはどうだ。消えた。ようやく本気を出せる。ああ、やっぱそう。
rồi hiểu luôn. Bên nó cũng gồng chiêu luôn. Rồi, ư chủ sắp banh luôn rồi. À, xe cứu.気をつけろ。奇襲機が壊された以上反撃は厳しい。しかし軍力閣は最後の砦です。いずれにせよもう後には。私に策があるわ。教皇様、それは。軍力閣を放棄する。どういう考えで。よいさん、分かった。旅人、助力を願おう。さらば我が友、今日の別れはいつかの再会のためでもある。thấy là đã mất tà thần rồi. Có chút hơi buồn. Tưởng đâu mốt được lên đó chơi chứ. Ở nhà phải hy sinh cái tà thần đó. あの不吉な気配は、確かに鬼滅客の札の力は渦の魔人でも簡単に。ご協力感謝します。皆様がここにいなかったら。今さら機嫌を取らなくてもよい。わらわたちとて偶然ここにいるわけではない。龍雲や、そこまで言わなくてもよいじゃろ。行幸が商売を始めた時から限りある収入で軍玉最初は一部屋だけだったのに増築を重ね、今のような旧家の主にとってあれは商人として、そして軍玉閣が壊れたのは彼女にとってはかなりの痛手じゃろうな。これほどの協力。いいえ、交渉の手段として使えることこそ誉れ。私のためにわざわざありがとうございます。皆様がここにいらした理由も分かってます。しかし、おや、3700年、皆様がリーウェの土地は盤石のように固く、千年前と少しも変わり、しかしリーウェはまだこの土地だけではなくこの都市、我らの守り方を疑って。そういうわけではなく、先輩方にもう一度。先輩とはな。わらわたち、今朝帝君の夢を見ました。私は凡人だけど七星としての契約がある。歴代七星の積み重ねは帝君の導きのもと、私たちは人間の世界で必死に生き、貿易という名の契約の網を作ったと夢の中で彼に伝えたかった。ねえ、なさお。でも目が覚める。強豪傍観者としてお前たちはどう思う。そうだな、これはモンドで起きたこと。四風主風神は彼らの対立を止めたかった。対立が残すのは心の傷だけ。メリットは属性の七国それぞれ難点があるのね。確かに簡単な道理だが、
仙人として協力してくれた異邦人の行為を無駄にはできぬ。まあこの都市の人々に目を向けてほしいと。皆様、この度はありがとうございました。何者だ。仙岩軍隊長アイガン、礼を言いに参りました。これが最後の戦いになるかと思いましたが、皆様のおかげで最悪の私は一兵士ですが、これからも全力でリーユエを守り、このご恩をお返しします。あれ、みんな元気ないね。あの怪獣を倒したのに。怖くなかったのかい。怖くないよ。仙岩軍のおじさんたちも、神の目を持つ大人たちも、あとリーユエのみんながいるもん。危険な時みんなちゃんちゃんを守ってくれる。普段も美味しいものや面白いものを作ってく、あ、そこのお兄さん、守ってくれてありがとう。次の怪盗祭また来てよ。いけないな。え？いけない、我は仙人だから。そっか、仙人も。みんな、これが今の契約の国は仙人に感謝せねばならん。しかしここ数年、仙人の力を頼らずとも、凡人と呼ばれた人々は無力じゃが、神とリーユへの契約は昔のことじゃ。今はもうリーユへと人の契約。港にいるだけで違和感を覚え、しっくり来ぬぞ。お前は。わらわに聞くな。先に避難を言い出したのはわらわではない。あれ、仙人たちの雰囲気がなんだか変わったぞ。戻ろう。コーマ大勢。コーマ大勢の意図はわかるぞ。久しぶりのリーユエ。私がここの契約を理解したとき、リーユエはまた違う顔を見せるだろうな。まあよい、帰るぞ。ふん、皆がそう言うなら我も執着はせぬ。だが我らが去った後、リーユエ七世が横暴な振る舞いをせぬか心配だ。さあさ、昨月も戻るがよい。その監督の権利はリーユエ万民に任せるんじゃ。人間と仙人の危機もこれで無事終了だな。あ、そうだ、まだ一つ解決してない。この危機、孔子が魔人を呼び起こした理由は岩王帝君を帯び、危機は去ったけど岩王帝君は姿を見せてない。あの神の死は分からない。オイラたちが準備した送る相手のいない総選儀式が、まあ唯一の手がかりかな。とりあえず往生堂に行って勝利に聞いてみよう。ねえ、前や、không cần chụp hình nhưng mà bấm cho nó tự lưu luôn hả trời. お二人さん、何かご用でしょうか。勝利を探しに来たんだ。で、勝利先生は今いません。北国銀行。そういえば最後に勝利と魔人がリーユエを攻撃したことを知らないのか。仕方ない、オイラ。お前って本当にせっかちだな。よっよっ。chạy nhanh quá học rồi.
吧。老娃娃跟他我懂得耶。ファトゥス同士の協力だって、よくも俺を騙して目的のために小さなことを気にしてはダメよ、講師。あんただって取引や計画を無視して楽しく暴れてたでしょ。あら、あんたの知り合いが来た。あ、勝利と講師だ。それとあんたたち銀融詩人の国で会ったわね。まあ大切なものを奪われる友人をただ見てることしかできなかったわけだし。いや、黄金屋での戦いは実に楽しかったね。はん、お前がファデューの執行官だって知った時から。まあまあ、確かに俺は君たちを少し騙してたけど、まあ最後はちょっと本気でやり合ったけど、これまでの協力立場が違うから君のことを根に持ったりはしない。むしろ勝利先生と淑女の方こそよくも俺を騙してくれたね。それは今はそれよりも早く任務を続行するのよ。約束通りあんたの神の心を取りに来たわよ、モラクス。何の話だ。契約は成立した。何時に渡そう。ずいぶんと上から目線ね。何？勝利？いやいや、それ自体がびっくりだけど、なんで？あげたんじゃない。契約に基づいた取引。俺と氷。そうだ、ひどいぞ勝利。お前を迎えるための儀式だったのに、急に空から竜が落ちてきて、リユエゴは大混乱だったし。水面下の暗流を集めて極限になるまで圧をかけて爆発。俺が説明しよう。知っての通り俺は6000年以上生きてきた。仙人たちと共に渦でうがつことのできない岩も時間に洗い流されれば摩耗する。まだその日じゃないと。しかしある日、俺はある商人の部下への言葉をたまたま耳にした。その時俺は自分に何度も問いかけた。勝利、神の座を降りると考え始めた時、俺には離れられない理由が多すぎると気づいたんだ。神と共にあるリーウェ、次の時代に入る準備はできただろうか。だから偽りの死を計画し、講師、仙人、リーウェ七世を巻き込んだ。その通りだから今まで神の心を手元に取っておいた。つまりもし取り返しがつかないことになってたら、お前は神として。当然よ、それくらい彼にとってはお茶の子さいさいだもの。まさに親を失った子が急成長するかのように、このリーユエも神の死によって。今回全ての件の結末は俺の予想以上にうまく解決した。隠居していた仙人たちも情報量が最も少ないのに最大限の自制を見せた。七星とそちらの宿女も標人との契約を果たす使者として俺の要求を聞いて取引のこと。俺自身は凡人の勝利としてリーユエの伝統を守ったと。何もかも俺の計画だ。唯一俺の予想を超えたのはリーウェイを守ってくれればいいと仙人たちと同じ期待をしたが、このまま神に取って代わり俺の死を利用してリーウェイを管轄下に置くとはな。あまりめいいことだと思うぞ。少し早すぎるかとも思って心配したが、
彼らは俺の期待を真摯に。あのさ、勝利先生、散々俺を騙してたのに何も言ってくれないの？礼を言ってあげたらどうかしら。あんたが起こした騒ぎがなければ、あんたが魔人を召喚して戦わせていなかったら、元神が数千年も手にしていた石ころ、誰かが俺に皮肉を言ってる気がするんだけど、気のせいかな。そうだけど、今のリーウェにとって君は恩人で、俺は大悪党だ。神の心は手に入れたし、これ以上の滞在は無意味ね。はあ、勝手にすれば。俺は同行するつもりは。勝手になさい。最後に聞きたいことはないか？ふむ、取引は平等が大事だって言ったよ。普通に考えたら確かにないな。はあ？だが俺は契約の神。数千年間俺は幾千万の契約を交わした。標人との取引は俺が元神として最後に結んだ。全ての結果の氷の女皇が一体どんな代価を支払ったかについては、お前自身の手で答えを明らかにするといい。Cứ tưởng tới đây hết nhiệm vụ chứ, ai nhà còn nữa. À, còn bây giờ ấy nữa. 今日らしいぞ。送る主役は偽物だけど、時間をかけて準備をしたから、ちゃんと見ておかないとな。Qua bên này là leo tường nhiều hơn bên kia.戦儀式をやるってこと。ガン王帝君が本当に？しかしバカ野郎、ガン王帝君を殺せるなんてきっとただものじゃない。ただその資格がファデュイの偉い人だっていう説はかなり。ファデュイ、確かに怪しいな。ゴーヤ、静かに。聞かれたらどうする。あの海の魔人、急に現れたわけじゃないよな。ああ、ちょうどガン王帝君のな。ガン王帝君を殺したやつと魔人を解放したやつが言われてみれば分かったぞ。きっとそいつが魔人と結託して。しかしどんなやつなんだ今まで。まあいい。それよりあの戦艦軍から何かお知らせがある。帝によるお知らせです。寿命が山のように膨大な竜も、いつかは土に帰ります。帝君の寿命は非常に長いものですが、巷で流れる帝君が殺害されたという噂は事実ではありません。帝君は試練に見舞われ、魂は好天に変えられました。皆さん、また噂を信じ憶測することはおやめください。その七星のお知らせは何て言ってた。はあ、こうも早く犯人探しを諦めるなんて。まさか元王帝君が死んでないことを知ってるのか。うん、神の心の取引がだろう。そうだ、総選儀式はもう始まと国政だ。帝
君の魂は皇帝に変えられた。契約の3700年の契約がこうして灰になった。私たちは幸せだった。そして神のいる地の夢から目覚め、さよならを追う契約が再び作られた後。では天中園様のスピーチは幽変様、何かお言葉はありませんか。彼女旅人、うわあ、本当にこっち、あれが魔人を倒したと噂の旅人か。若い。七星は必ず恩を返す、知ってると思うけど、私たちにできないことはないわ。言ってみなさい、君がもらうべき。わあ、có phần tưởng hả? Ước gì cho xem Morai với sách kinh nghiệm hả? Được vậy là hay biết mấy. では、人探しのお知らせを。わあ、lâu rồi mới được nghe Man nói chuyện.Giọng cũng hay không kém gì ha. Chờ, mà xa cả. Ôn mà ni mà. Cốt. Gan Wo Te Kun ni kan suru hi. Li Yue no ningen to se.岩王帝君に会えないと思ってるぞ。3700年続いた重荷を下ろしたんだ。開く。そうだ、お前たちはいつ空いている。嘘はやめろよな、勝利。三倍酔いならまだ信じるけど、新月券はお茶も有料と言われてみれば、確かにモラが足りないな。岩王帝君、モラクスとしてモラを作るのは簡単だ。しかし勝利になることを選んだからには、お前たちと共に行動してた時、神の心はまだ俺の手にあったわけだが、七神の座を、道理で勝利の枝を見ないのは、でも自由にモラを出せない自分にも慣れてないから、いつも他人に支配。いや、ファデュイの金を少し使っただけで、そこまで言わなくても。貿易の都で人々が交換するのは金銭と商品だけでなく、知識や記憶。モラクスがいくら岩王帝君として民と共に生活したとしても、勝利という本当の凡人がこの件は勝利としての俺も、お前と共にリーウェにいた記憶を大事にする。ああ、ただどんな旅でも、オイラたちも、それは少し難しいかもしれない。リーウェの海上隣国である稲妻は今鎖国中だからな。稲妻の雷神バール、リーウェの人々が俺を岩王帝君と呼ぶように。彼女は、確かライデン。ああ、ライデンは稲妻幕府の将軍でもあるため、彼女はライデン将軍と呼ばれている。そういえば稲妻の情勢は緊張状態だって不当で聞いたことあるけど、勝利、お前はリーウェの岩王帝君だし、何か知らないか。それは神の目だ。神の目？手に負えない境遇を前に、人々は自身の無力を知しかし、人生の最も険しい分岐点、そのか、それが神の目。神に認められし者が得られる。ふむ、テイワット。しかし去年、ライデン将軍はメガリレーを出した。メガリレー？稲妻全域の神の目を徴収し、千住百目神像の手にはめるんだ。神の目を？なんで？神の恩恵だから、それを自由に使える権利が自分にはあると。うわ、風神は自由の神、元神は契約の神、そしてライデン将軍は永久を追求する神。
方程了等等永久のそれに七神で最も古い俺も言ったことの影響で彼女はより永久を追求するだろう。メガリレーを発表した時きっと彼女はあの口癖を民に言った。七神が求む七つの理念の中で永久だけが。さて他に知りたいことは。では鎖国を突破する方法でも考えよう。焦るな、きっかけも必要だ。あ、cuối cùng cũng xong nhiệm vụ rồi. Và các bạn thấy hay thì hãy like và subscribe kênh của mình nha. Chào tạm biệt các bạn. Hẹn các bạn vào lần tới. Các bạn nhớ theo dõi những video sắp tới của mình nha.